はい。あと最後のことはあとすぐ説明と2番のヒント、女性の名前、これ何回、ビデオ大丈夫？あ、大丈夫です。はい。何回言った？ここ書いた。マルガリータはマルゲリータ。この言葉はラテン語は真珠。マーガレット。マーガレット。イタリア、英語はマーガレット。真珠。だから純粋と白。だからこの名前よく使った。例えばファウスト。ファウストの話。この女性の登場人物のマルゲリータ。そうそう。でも今日もポップ歌手。このタイプの女性は書いたマルゲリータ。でナポリ歌手、3000年、30年前、書いたナポリミオの歌手はポップ歌手書いた。私あなたのために、イタリア語はイオペルテマルゲリータ。あといろんなこと、ほとんどこの曲に似ている。と有名な、ヨーロッパは有名なリカルド・コッチャンテ書いた本当に人気の曲はマルゲリータ。タイトルはマルゲリータ。純粋女性美しいでも裏切りた。この話。フランスで、このリカルド・コッチャンテイタリア人でも最高になったフランスで。だからこの曲はフランスのバージョンある。ほとんど住んでいたと働くフランスとイタリア。いつでもこのマルゲリータのタイトル。話は同じ。マルゲリータまだ、だからこの名前、使った、変わったのバルボン系の変わった、ブルボン系の変わった。サボイになった、女王、生まれたの、プリンチペッサ生まれたの姫様、あと女王になった名前はマルゲリータ・ディ・サボイア。マルゲリータ、サボイのマルゲリータ。Pugliaであるこの町、マルゲリータ・ディ・サボイア。今日も残っている。もしイタリアの町はこの名前。と、有名なピザはそのマルゲリータ・ディ・サボイアのだからイタリアの旗。そう、ピザは白。トマトは赤。バジルの緑。だからマルゲリータ。だからここバジル足りない。だからイタリアじゃなくて、これは日本、ポランド。そう。マルゲリータは、本当にこの純粋と強い女性。はい。だからこの3つのシーン、この間言った最初の言葉大事。なぜ考えて、この、劇場、ほとんどすべてのナポリ劇場、昔は、ここも昔は映画は食べるできる。イタリアは食べるとタバコ吸うできる。今はだんだん禁止。昔は飲み食いできたんですね。すべての、劇場、ナポリでもイタリアは当たり前、パリも当たり前食べるとの。まあ日本でも幕の内ってそこだったとかミュージカルとか映画は食べれますよね。そうクラシックホールがだんだんベルディの時、スカラザン、パルケットの当たり前食べる。だからベルディ歌いながらベルディの油食べるとしよくできればもうちょっとお客さん来そうそうでもびっくりしたのがローマ歌劇場行った時にやたらに30分幕と幕の間30分休憩があるんですね。長いなと思ったらその中に劇場の中に
バールがあるんだけども、うんやたらに食べ物がいっぱいあって、そうそうそうみんなゆっくり食べるんですよね。でそこでワイン飲みながらね、そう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 だからもうそこで一杯やってちゃんと食事してまたはいおみたいな。酒のつまみに音楽みたいなね。そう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 、うんそういうだからいまだにこんなに食べるのって思ったんだけど、イタリアこんなイタリアとフランスこんなやり方ほとんど楽しむだから飲む、食べると芝居と歌、だんだんドイツ系は音楽は大事、教会の祈りみたいだからだんだんとだからだんだんクラシックはバナナそうテアトルカターニャそうバナナそうそうでジョニーの奇跡っていう映画があって、でカターニャのベンリネの劇場に行くんですね。で幕の間にみんな食べ物なる、でこのバナナがこんなに大きいのがあって、そうそうそう本物のそうそうそう果物そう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 いろいろですね。そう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 日本だと休憩時間短いからうん3そうだから食ねべら食べられない。そうゆっくりそうそうそううんだからほとんどこの曲は最後じゃなくて音の最初と最後の時ぐらいだから選んだ言った最初の言葉本当に大事なのでみんなちょっとお客さんの、頭とアテンションでの注注目は集めるために本当に通るためにだからこのシャダーそう誰はお客さんのためでもある。目覚めて楽団に対そうしてそう起きて起きろ。起きろこれ J っていうのはあなたたち。そうそうそうボイこれはメレイケイボイシュターとシュタシュタそうシェーターという字じゃないシュターとシュターとブそうそう起きて起きろほとんどそうそうそうこれはほとんどヤクザっぽいそう喋り方。喋り方でもちょっと違うでもメレイケイワリューネこの間そうワリューネは若者そう A は D のことマラビタ語ビタは命マラは悪い命でも悪い世界ってやっぱ悪い世界と命は世界でもビタは命悪い世界もなんかそのさっきまで聞いたグアッポのイメージからだとなんか悪いっていうのが悪いなぜ、でも時々命はすべてのルール時々人殺し時々いろいろだからロイヤーもいい命じゃなくて残念誰がからは外れたりしてそう残念警察は入れない世界で裏でちゃんと片付け物をするから裏の世界でちゃんと例えば誰があなたの掃除をするわけあなたの車を盗んだこれもあるナポリで2つの道ある車盗んだでもあなたは車を必要ある仕事家族警察私の車盗んだどこへいつ見つかるかわかんないとちょっと電話カモラすみません私の車盗んだ誰が盗んだ知っているお願い返していつかこのファボルでこの行為というかこの行為返すお返ししますからお返しします車5分後パッと同じ場所そうこれもあるだからマラリータは命は本当にイタリア人と南命は本当に汚いだから誰がこの汚いの仕事誰がやるいけないだからマラビータ普通の純粋な命すべて皆さん無理誰がこの誰かが手を汚さなきゃいけないだから悪いだからマラメンテもし
この人は他の人入るときどうする？あなた、私たち人と人会うのときはどうする？挨拶と何がいいこと。この人、挨拶のときどうする？このすぐ頭は一番悪いこと。この人まさか僕を殺す。この人はまさか裏切り。この人はまさか。だからマラメンテ。でもあなたも考えて、トランプ大統領、嬉しいの人。あった他の国あったは、すぐ盗む、インチキする、変な動きのお金の動き、いつでも頭の中悪いこと。だから悪い頭の中悪いことばっか。これマラはラテン語は悪いこと。だから男性と女性じゃなくてネウトロ。中性。中性。だからいろんな悪い考えた。当たり前。ほとんど友達がない。だから悲しい。みんな敵と友達。でも友達じゃなくて、ほとんど弟子した友達じゃなくて。対等の友達ではない。誰がだんだん一番上どうする？今の固定、日本の固定の固定、天皇、すみません、よろしく。先週はあったほとんど大人になった。美しい、おいしいの飲み物、飲んだ。どんなおいしいもの？抹茶ラテ。天皇陛下が今天皇なんか抹茶ラテ。抹茶ラテ初めて飲んで、初めて美味しいですね。これなんていう飲み物ですかって聞いた。いつですかそれ？先週。最近の話。そう抹茶ラテ、僕何回どんなそうジョナタンの時何回抹茶ラテ大好き。でも初めて抹茶ラテ初めて。子供みんな知っているこの抹茶ラテ。美味しいもん。この人はもう食事も虫毒入れる。大変なこと。みんな頭下がる。でも友達が敵はいっぱいです。だから一つの友達ほとんどすべての、愛と、アフェト愛情は女性。だから女性足りない。ほとんど世界は終わった。だからマラビータ。この道はいい道じゃなくて。でも時々この話、ヤクザの映画出る。ヤクザは本当に社会必要がある。でもいい人生じゃない。だからいい人生じゃなくてマラビータ。この命はいっぱい。だから悪い、ちょっと違う。悪いじゃなくて残念。私たちいつでも頭と心いっぱいこの悪いことを、まさかあいつは何がやる。だからあんまり嬉しいの、力持っているとお金も持っている。みんな頭下げる。でもそんないい服と、おし物もでもいつでも何か誰が殺す、誰が、裏切り誰。だからマラビダ、命じゃなくて。だから時々あるこの、カモラもいいが、でもこの一番、組長のボーイのこと時々自分の友達を自分の愛した女はこの命本当につらい。みんなあなたはちょっと羨ましい。何羨ましい。俺他の人は羨ましい。普通な命。でもこの道入った時はほとんど無理。普通の人になる無理。だからこのワッポかわいそうにほとんどみんないつか
se si conosce. にされそう殺されるかもしれない。 No, sono quasi finiti tutti a coltellate. ほとんど O morti in ほとんどが carcere o ほ coltellate. とんどが刑務所で亡くなるか。刑務所なくなりました、殺されるか。だからあんまりいいいい人命、生いい終わりではない。じゃない。だからこの、曲は本当に、この人かっこいいでもかわいそう。自分の心この苦しみがある。だから最初は起きて、でも僕入れたこの立ち上がれ、したっていうのはほとんどは、例えばここ、タレントの劇場と、誰が、キャバクラ、キャバクラの、仕事、最初の夜の時、最初の挨拶は、こんばんは。おはようございます。目覚めると準備できた。だからこのしたっていうとんのは立ち上がれ準備。準備でだからおはよう。これこのね。だからみんな寝てるじゃん。おはよう。僕ちょっとびっくり。おはよう。電話も仕事中おはよう。おはよう。今ちょっとそうです。で起きて立ち上がれ。そうそう。もっと準備になって。だからこれはおはよう。皆さんおはよう。夜でも夜おはよう。だからこの曲の意味はこの女性は裏切り者、聖母マリアからジュダになった。でも女性のせいじゃなくて誰がこの女性から俺のもの。だから書いたいいよソング。俺はである何かをナムラと。女性は俺のもの。誰が盗んだ？だから最初はちょっと探して調べて誰が俺の女盗んだ。だから半分ずつ女性のせい。女性は裏切り、できる。でも女性だけ、誰がだから自分の力足りない他のワッポ盗んだ。だから女性が彼を振ったってことは彼の権力がグアポ、ナンバーワンのグアポの権力がなくなるってことなんです、猿ほとんど同じやり方。猿は日本猿。まあ猿な日本猿ゴリラも。一番ボスは一番美しいの猿。僕は知らない。美しい猿、メス猿じゃん。でも若い人何回アプローチ。もし連れてこのボスはだからほとんど猿のルールは同じ。そう誰が連れて女性盗むちゃんと盗んだらその人がでも考えてチェスは日本のチェスじゃなくてヨーロッパじゃほとんどアラブのチェスは一番強いのコマは誰がすべてできる？クイーン。他ほとんど力がある。でもクイーン取った本当に難しい。クイーンは一番どんな動きできる。だから女性は本当に便利。いろんな動きできる。いろんなことを調べる。だからこの人何が考える？心配しないで。この人考える。うちで無理秘密守るうち。だから女性は本当に便利。いろいろ。女性はすぐつなぐ、すぐ、でも喋るだけじゃなくていろいろわかる女性は。なぜちょっと昨日の服まだ何があそこで見たまさか寝たそのうちはいろいろ女性なぜ、指輪がないなぜちょっと
そう、女性は本当にすべてだからいろんなインフォできる。情報が手に入る。そう。このグワッポの愛人だけじゃなくて、この下あるいろんな女性。だから王様と女王様だからキリストと聖母マリア。だからホワイオございます。でもホワイオ起きろ立ち上がれ。シェタートワリューネエマラビータ。誰がグワッポさんたちグワッポたち起きて準備して。かはperché questa。なぜならこのこと。そう。このこと。そう、このかはこのperché questa イタリア語。ナポリ人よくか始まるのこと。例えば、かすちゅえす。何が起こった。なぜなら起こった。かすちゅえす。何が起こった。なぜなら、何かとなぜならほとんどか。En tutte cose sai sta serenata。このセレナダは in tutte cose。intossicare はほとんど書いた毒のこと。ここ書いたちょっと広げたいろいろ入れた。そう、イタリア語イントッシカーレ。でも、そう、でも、毒なんですね。毒。イントッシカーレだから同じ毒のイントッシが本当に難しい。イタリア語も一つの言葉にならない。例えば、エビの毒、血のヘビの毒、血に入れた。どうする？いろいろ頭ちょっとふわふわと、例えば寒いとイライラになる。だから、イントッセカーレ、この毒入れる。イントッセコーザ。セレナードはイントッセコーザ。だから、毒の入れたのセレナード。これなんか楽譜でトゥッセコッサとか S が2つだったりするのは、まあ、これいろいろな書き方。ナポリ人は一つのシーン2つになる。当たり前に書いてないでも時々2つある。1つになる。これも自由。もともと講座のものっていう意味の講座で、トゥッセカールか。intossicare。intosse cosa。そう、形容詞の形。でもこれはナポリ語、イタリア語ない。形容詞の形です。イタリア語はトッシカ。そう、イタリア語はトッシカ。ナポリ語イントゥスコーサ。でもイタリア語ないこの語尾の形容詞コーサ。ナポリ語だけ。だから似ているでも違う。S はイタリア語はそういうトゥスコーサ。そう、これは一番の似てるの発音の似てる。これは形容詞のトッシコトッシカもし女性のこと。でもトッシコ毒の中だからイントッシコ。でもナポリ語ちょっと大げさなっぽいトッシコーザ。あとナポリ語じゃなくてだけこの人は大げさな。だから喋り方大げさな。もし次は別の言葉出る。だからあるこの本あるペスカトーレポシリポの釣りは両親全然違うナポリ。これは釣りの時は別のフレーズもっと簡単、もっと短い。これは偉いと勉強した。だからフレーズ長いとイメージついてる。ここある。
pescatore Pusilico, 藤子の漁師。漁師。本当にフレーズ短いね。pescatore 釣り、Pusilico の pescatore stumare この海は毎晩私を、歌う、私の歌うのこと聞こえる。だからほとんどそう、メシエンテカンタ。だからほとんど簡単。ピシカドール。だから簡単。これは偉いと、これは偉いと。いろんなタレントと作家と作曲さ。だからそんな普通な、まっすぐなナポリ語使わない。これ、いつでもイタリア人あるこの本当に肌のようなはリアル的。リアル的がないほとんどイタリア人好きじゃあんまり。だからどんなオペラ書いたベルリーニ、ドニゼッティ、ヴェルディをトスティワの歌曲とナポリミオほとんどありえないことない。すべて普通はそんなやり方、そう、ワッポはずっと昔こんなやり方、そんな偉いのことはそう、ワッポ勉強した。そんな大事、愛人、そう、愛人だけほとんど自分の心広がる。他の人みんな敵。友達も敵、まさかいつか殺されるかもしれない。だから皆さんの合わせるこのこと、マルガリータは俺のもの。だからもしこの誰がマルガリータちょっと盗んだ、消える、マルガリータはもう一回自分のものになる。本当に難しいこのこと。ほとんど、ゴアッポの愛人決めたことをほとんど決めたきる。本当に知っている。裏切りの時はゴアッポは刺し殺す。そうそう。自分の愛した女だけ。自分の愛した女は普通の女じゃなくて、女王様。女王様だから裏切り、本当にありえない。でも普通は、女性、女性から、ナイフあげる。殺して。私を殺して。もし、力があるどうぞ殺す。いろいろあるこのシーン。例えば本物の、これはスペインの、血入れた。僕スペイン人のこの気持ちだからカルメンも。カルメンはどうする？あなたと終わり、この話は終わり。指輪を捨てる。その時はドン・ホセ本当に怒った。刺し殺した。オリジナルの小説は、この皆さんの前別の一人でもシンこれはほとんどカルメン逃げなかった。待ってた。あなたの終わりではっきり言って殺してなら殺してって感じで。このタイプの話もイタリアその時代いろいろ作曲が書いた。例えばジョバンニ・ヴェルが書いたラルパ、メスオオカミ、このシーンある。このカルメンのシーンある。待ってた。彼女待ってた。このそう、この、話はプチに考えたオペラになる。本当にギリギリ、ほとんど音楽書いた、台本を書いた、あとプチには、シチリアの話。いろいろシチリアで写真撮ったこの話のために芝居。あとその、貴族、シチリアの男爵の女性の男爵バロネス男爵夫人言った。この話は半分ずつ教会の話プラスこの女性殺した。この男爵夫人言ったこの言葉、ちょっとこのまさか
天罰出るんじゃなくて、でも罰が当たるんじゃないみたいな。プチン怖いね。諦めだ。何回手紙ricordi、おい、第4サッカーお金あった。やめましょう、やだ。やだ、やだ。そう感じたシチリア人、この話あんまりオペラになる、女性殺す、カバレリア大丈夫。でも男と男芝居じゃなくて、舞台の裏ですね。今度はプチに仕方がない、この話は終わる。女性殺す。舞台の上で女性殺すっていうのはちょっと強いすぎる。だから諦めた。だから女性知っている。女性は命。だから女性殺す、本当に辛い感じ。本当に頭を。だから時々グワッポはほとんど女性殺す珍しい。ほとんど力がない愛した女性殺す。殺す後どうする？すべてのいいことを作ったほとんど崩れる、もう終わった。女性殺す愛じは終わった、愛終わる、愛終わる。だから一つの、復讐はこのバッグにのしたあんたのせいすべてそれが唯一できることなんですね。これお前のせい、これだけ。彼女出て行っちゃったから彼はすべて失うわけで。どんな、夜は満月の夜、あと今続けますだから。Scetate de guaglione e malavita, ca en tutte cose assai sta serenata. Io sono innamorata e Margherita. Ma io o io? Come la sai? Io mi sa. 楽譜ではいいにいいごめんなさい結構歌ってるのでいいよっていい正しいはいい正しいいい普通はナポリ人いい書いたいいよでもいい最後の母音いいソンゴをナムラトソンゴナムラトじゃなくてソンゴをナムラトそうでも日本がない定冠詞で恋人おは定冠詞。定冠詞で恋人ザ恋人ザにあたりする。ない日本語がないだからあこれ名詞恋人かそうおナモラーソングナモラドは動詞じゃなくてソングをナモラド恋人ザ恋人。そう恋人だから俺のものエマルゲリタE va di Margherita noこと。Margherita はcheしてるの。che ha femmina は女のこと、女性もでも、ほとんど感じるは女。più はpiù、一番美しい、bella、più bella、danfrascata。frascata とこの、アレネラはこの田舎者のことあそこで一番美しい女性ついてるだからそのあなた、彼女のためにラッジョポルタートアッジョイタリア語はO H イタリア語O ポルタート L2 つでした時々僕入れたインターネットに使ったの、普通はオリジナル、印刷した普通は一つの L、でもできれば本当にいっぱい L、ラッジ、そう発音的に入れて、彼女のために連れて行ったラッジブルタトオカポコンチェルティーヌ。この L は LL、WL は per lei イタリア語。だからラッジブルターラッジファこのことをやったラッジファラッジファってラッジファだから大げさなんですね、シーンがね。
Po sfizio e me fa sentire canta. Me fa sentire canta. オスフィッツはほとんどこのことが欲しいとかどうしてもこうしたい、どうしてもこうやりたいってスフいうィッツはそう、このことをやる本当に楽しい。なんか日本だと趣味みたいな意味なんだけど、難しい。日本ちょっとなれない。どうしてもこうしたいっていう。イタリア語もスフィッツが、ある。そうそうある。